ってくるね。弱めっちゃ弱い小学生。どうだマリオさんのお仕置き思い知ってた。お前も食らってんじゃねえか。お前君は勘違いしてるよ。あいつが笑うとこ初めて見たよ。もう冷たすぎた。熱い、もう熱い。こいつらが悪い。なんかと刃先走ってるよ完全に。なんかお前まだ宗教の話してんのか。うるせえな。お前とやった当初からよ。ここスターロールが必要なんだな。宗教上僕は攻撃ができない。でも今日は関係ない。時と場合によるんだそれ。めっちゃうまーい。クラウドバレたらかー。めっちゃ寒い。めっちゃ冷房寒い。めっちゃ冷房寒い。寿司止めて、寿司止めて、寿司止めて、冷房止めて。聞いてびっくりだぞ。この方はかなり有名なマリアさんだ。え、で合ってますよね。むむむむ、ただよりだか芋の話。弱そう。この宝箱は永遠にコインが出続ける魔法の宝箱でございます。永遠にコインが。なんなんだこれ。俺はこのコインで世界を変える。いくら借金をしてもこうやってお金を出し続ければインフレーションが進み、そして世の中は良くなるはずだった。俺はそう信じている。だからここでお金を出し続けるんだ。マリオからそんな言葉聞きたくなかったよ。バブル崩壊知らない。これはバブルを作るその本庁本人なんだ。なんだここ2241。おちゃんと見えてるやんけ。まあでも指痛いからいいや。お金じゃ買えないものもありますから。確かにね、命とか。ああ、こんにちは。しかしミーも忙しいですから、これ以上付き合ってられません。今まで俺から盗んできたものをここで買わせてくれるっていう、実はこの積み立て兄さんみたいにちゃんとやってたんですよ。会社みたいだな。うん、行ってくるね。いってらっしゃい。いってらっしゃい。いってらっしゃい。うん、このただならぬ雰囲気いますか。いますね。やつが。そっちがマリオじゃな。ここまでたどり着けるとは恐れ入った。拙者出番がないと思っておったぞ。拙者カジオ軍団親衛隊長、ブーマーなり、いざ勝負。勝負ですよ。聞こえにくいです、あなたの声が。3人技、よし、敵コーラスパイク。しっかり出していくぜ。ドン。あ、全然効かない。硬いかもね。全然効かない。驚いてる。次でロボボボーン。いやこれかっけえな。よいしょー。鋼の錬金術師みたいだな。何が起きた今。あ、え、何が起きた。鋼の錬金術師だなとか言ってるやつがいたせいで全然もう分かんなくなっちゃってるやん。え、すごいクッパ肉球みたいになる。まあ普通に攻撃でいいじゃん。肘からダンガンブルーン。あ、じゃあ肘じゃない。こいつ変えた、変えてきた。チーマルボーン。大きな音で耳をこぼします。だいぶ嫌な音だね。なんかしっかり回復シャワーで回復していかない、シッパルで相手の耳を破壊していく。嫌だなその技。これが一番ね、精神的にも来るから、ね、耳破壊されるの。なんかやると見せかけて、あ、うんじゃあ。いやこいつこれしかやらねえじゃん。あ、え、あ、1ダンダン。おい、432。あ、ぬ、バカな。悲しい音楽。拙者がこんなひよっこに負けるというのか。カジオ様の野望達成を目前にして倒れるというのか。拙者も武士の端くれ、散り際は心得て。これは腹切りすか。あら、おい、腹切りショーすか。腹切り、腹切りやむの。あ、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 何、あ、あ、さらばだ、アコードたちよ。ブーマーちゃん、かわいそうなブーマーちゃん。でも大丈夫、あなたは丈夫だから落ちても平気よ。逃げてるだけじゃねえかよ。何これ。さあマリオちゃん、今からあなたたちを俺のだけ気持ち悪いんだから。所定の場所にさっさと移動して。おかまの兵法やん、こいつだけ。楽しそう。嘘でしょ。今から敵だよ、ね、ボスだよ、ボス戦だよ。なんでそんな楽しそうなのみんな。いや飛んでるし、リズミカルだし。こっちで行くよ。あ、行くれてると思ってきたみんな。敵やボスや。ついに
でもなんか味方死んでるから回復したいんですけど、ちょっと右目左目口ってあるんだけどちゃんとなんかそのデスタブーアみたいな感じで主要部分から分かれてるのね。うん、僕はやっぱり何を言うん、シンパルで相手の耳を分かれてるそうだ、お前はシンパルを鳴らすためにここまでやってきたんだ。いやいやいや、やめてくれよそれは。なんかどっから攻撃しようかな。ユキヤコンコンでしょうね、うん、青森県で鍛えた僕がユキヤコンコン田村にもたえたんだ。その攻撃力を今に見とけ。お、強いじゃん、うん、青森。よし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 、いいいい、歌い出した。お前なんか一子相伝の音楽じゃねえか全員これよ一子相伝って呪術回戦見たならお前、お前見てねえよ、それ何呪術回戦って。見てるか、まるちゃん。いいか、好きだね。起こさせよ、水蒸気爆発でなんだこの音起こさせるわ。お前水蒸気爆発で起きないんだけど、どんだけ眠りが深いの。で、しっかり眠りを回復させて、はいはいはい、どの水も効かないよって、まあ、なんかめちゃくちゃこいつ状態異常攻撃してくるやん、ボスのくせに。ボスのくせに殴り合うじゃなくて、めちゃくちゃ状態攻撃してくるとかすっごい嫌だ普通ボスの横にいるやつだけどな。いや、これすごい切れるよ。クリーディー紀元前ほどではなかったよね、じゃあ。おい。G とちょっと交換して、マロ。よっしゃ、起きた起きてる。で、君は、ユキヤコンコン。いいね、いいね。全体攻撃で潰していこう。それで、そう。目を潰していく。いいねー。お、口が。口も開いてる、口も開いてる。あご外れちゃってるよ。そろそろなんじゃないの？ちょっと全然攻撃決まんないんだけど。ちょっと、早い。誰が悪いの？あ。こいつらが悪い。なんか、とはさき走ってる、完全に。なんか俺がボスを倒してやるって、私がボスを倒してやるっていうその気持ちが先割りしすぎてさ、うん、俺のいつものタイミングより、こいつらちょっと早めに攻撃してる。意思持ってんの？ちょっとダメよ。これね、楽ですしね。まあ、簡単に決まるんで強いんですよね、めちゃくちゃ。いいね。なんか目が点滅しておりますよ。あ、口の中。ブラックゴールになってる。あ、なんだっけ、吸い込まれた。あ、みんな吸い込まれて、ブラックホールの中に吸い込まれて、新たな第二ステージが始まるんだとか。やだ、本当やん。武器世界、ここはどうやらカリバーとやらは君たちの世界と武器たちの世界を結ぶ通路になっているようだ。お前まだ宗教の話してんのかよ、ね、うるせえな、お前出会った当初からよ。ここはスターロードが必要なんだとか。そうだったな、こいつな。思想強いんちゃう、お前。ここを進んでいければ武器たちのような魔怪獣に会えるってわけだ。さあ行こうか。我が輩に城を壊したアロカリバーというやつさえ倒してしまえばそれでいいのだ。これ以上スターピースを集めるという道楽につけて今はない。我が輩はクッポ軍団を集めて城を勝利してねばならん。勝利ね。俺マリオ、お前もクッパ軍団の一員として城の修理を手伝うんだ。めっちゃ笑ってる、初めて見た君は怖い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 よ、すごいよ。君は勘違いしてるよ。笑うとこ初めて見たよ。僕がこの世界を作ってるんだよ。神、お主神。この相方やだね。よく考えてみてくれよ、なんで僕がここにいるかっていうことさ呆れちゃってるわ。あのガリバーがこの武器の世界との通路になっているってことは、ガリバーを倒してもカリバーね、あそこを通って後から後から武器たちが武器たちね、君たちの世界にやってくるわけさ。勝手に言うのまずい、困った、どうしよう。しばししかしね、誰さっきから訂正してくるやつ自分で言ってんだよそれ。分かった自分で言ってんだよ。無敵のクッパ軍団に敗北の文字はない。だから我が輩に逆らったカジオとやらはこの我が輩が懲らしめねえればならん。ほれマリオ、今すぐ一緒にカジオとやらを懲らしめに行くぞ。さすが我が輩、うまくごまかしたぞ。あ、また笑ってるよ怖いって、そいつの笑い方怖いんだよ。ほんと君たちってバカだな。ほんと言ってそう。人間って言うのはこんなにも愚かなのか言ってる言ってる、怖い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 。終わり？怖いなぁ、あいつ怖いわ、ちょっとあいつ怖いな、マジで。あ、このボルト外したらどうなるんだろうガチャガチャガチャってなるかもしれない。お、あー、なるほどね。わかるか、わかるか。はい、はい、ジェルタイプのクリボだね。ジェルタイプのクリボいたジェルタイプじゃない、そんな水に溶けそうなクリボいます
当たり前だよな、今のはな。おいな、準備しとけよ、あそこによ。先走りなんだよ、君は。あ、なんか復活した。いやいやいや、変なとこに落ちなかった。いやいやいや、いや絶対落ちるって、この後。さあ、落ちてるのか、生き残っているのか、見物ですね。の前に出るな。じらしますよ。もうすぐ上限です。落ちました。あ、ここだ、ここ。あ、わかるか。わかりにくいじゃん、看板かざとけ。怖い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 。見た、今の。見てなかった。全然飛ばなかったよ。嘘。昔の人は頑張って時計を作ってたんだ。うるせえ、うるせえ、うるせえ。マリオだ。マリオだ、来たぞ。ここからだ、こっちだ。最後。ああ、強すぎるよ。もう冷たすぎて熱い。もはや熱いって言ってる。じゃあ僕は行く。やけどですね、それただの。宗教上、僕は攻撃ができない。でも、今日は関係ない。時と場合によるんだ、それ。変えれるんだ。それどうなの？いや、まあまあ、彼は信念ないって言えるんじゃない？豚とか食ってるから、よく。イスラム教だったんだね、そんで君は。ねねねねねね、スターの時間です。スターの時間です。何なの、さっきから、それは。ねねねねね、いらないよ、それ。時間の進み方、6時になりました。大回復する時間です。ああ、そうなんだ。あ、そうなんだ。静かだな、静かだな、びっくりしたな。ただの感想だったね、今のは。まあ、感想ですね。12時になりました。日が昇る時間です。ほれ。わー、出た、なんか、みんな使ってたな、この技。ね。どっかで教えてもらうんだろうな、技マシンとかで。やっぱ魔法だからね。うー、死んじゃったよ。よいしょ。お。よし。あー。ぴょん。あ、本当だ、下に落ちていくんだ。そのまま落ちればいいのに。嫌いなやついる時のやつじゃん。今日はダイエットの時間。ずっといけないよ、これ。あ、めっちゃうまい。めっちゃうまいって言った。めっちゃうまい。バーレーの実況者だから、日本語に聞こえる。めっちゃうまい。めっちゃうまい。タラカクーラ止めて、タラカクーラ止めて。めっちゃうまいって言ってたな、なんかな。あ、めっちゃうまーい。クーラー止めて、タラカー。めっちゃ寒い。めっちゃ冷房寒い。クーラー止めてられないなーって言ってる。寿司止めて、寿司止めて、寿司止めて、全部止めて。マロ。嫌いになれないな。嫌いになれないでしょ。いやナイス。弱ー、弱ー、めっちゃ弱ー。いや、小学生。おー、今のコーラ見た。危なー。今の俺のコーラすごかったでしょ。焦ったら何でもいいことないわけないから。落ちてくるよ。あー、ほら、今もね。まだ言わない男。1ダメージ、何されたかと思いました。マロが言ってたよ。マロ強くなったね、君も。よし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 。さあ、もうそろそろじゃないか。来たぞ。あれ、まだだね。ちょっと、あ、キャラメイクがいいな。ね、キャラメイク素晴らしい。いいよね、センスある。俺が5歳に描いた時の絵みたいだ。自己肯定感高すぎね。この上かな、あ、ちょっ、すっごいよな、ほっぽいよな。押してくじゃん、こいつは。や、撮ってましたよ。ボスなんでね、元え、いた、え、あ、いたじゃん。こんにちは。ちょっとイラッとしちゃったね。誰、いい、見ろよ、カモができるしょって言ってきたぜ。カモじゃないです。カモケです。ヒャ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 。日本語喋れてるじゃねえか。ちょうど暇を持て余していたところよ。ちょっと遊んであげるとするかね。同じ種族同士で結婚してるんだろうね、多分ね。羊です、いらっしゃいませ。さあ、羊です。向こうかい。向こうだったらね、向こうって帰ってますよ。すごいの意味ないで。大阪のおばちゃんも来たし。スペシャル技使うとだるくなってきたから。なんでよ。あ、全部英語だっていくわ、正直。英語だっていけるし、なんなら、ほら。ほら、いけちゃった。もうどんどんレベル、あ、マリオ30レベルになって。あ、上限。
上限っすよこれ。どうするんすか、上限来ちゃって。ね、経験値がね、キャリーオーバーしちゃうよ。キャリーオーバーって。次の人に経験値キャリーオーバーしちゃうけど大丈夫これ。こっちこっち、どっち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 、分からん分からん、どっち負けんじゃない。あ、工場では順調に生産が進んでいるようだな。エンゾール、ユミンバ、ヤリロビヒフィ、そしてオノホースやられてしまったが、ケンゾール、ユミンバ、ヤリロビヒフィ、そしてオノホースやられてしまったが、この分だと新たな家事を組んだができる日も相当くないが。あ、新たな家事を組んだ。お父さんに言ったな、最初。ちょっと、そんな畑民話からものを作るのはやめてください。そして、僕は、肘の関節が実はすごい内側にあるんです。確かに。なんだお前たちは、聞いてびっくりだぞ。この方はかなり有名なマリオさんだ。え、で合ってますよね。そうだ、参ったか。そんな物騒なことはやめないと、マリオさんがお仕置きしちゃうぞ。お仕置きて、例えば君のケツを撫でたり、やだ、君の肩を揉んでると見せかけて、腰に手を切ったりするぞ。やだ、気持ち悪いおじさんじゃない。大丈夫、しゃるくさい。トン、行け。そしてマリオを倒すのだ。トンカチのトンです。トンカチのトンだね。トンの部分です。価値はどこにあるんですよね。じゃあね。あ、だっけ、あ、逃げてるもんね、トンもね。俺たちが価値だったかって。価値、うまいこと言ってないよ。うまいでしょ。こんな二等身のやつに負ける気がしないんだけど俺。お前らも二等身だよ。何うまいこと言ってんだよお前。当たり前のこと言っただけだよ。係長っていうネーミングセンスがなんだかムカついてしまいます。嫌な過去があるのかしら。めちゃくちゃ弱いね、係長だから。やっぱり部長が登場してきたらもうちょっとね、手応えあったんだろうね。確かになどうだ、マリオさんのお仕置き思い知ったか。お前も食らってんじゃねえか。お前、ケツがれてもらって喜んでんじゃねえよ。この奥に武器を作り出す工場があるみたいですね。さあ、行きましょう。あれで、この設置は何なんでしょうね。踏んでみますね。率先して踏むタイプだね、こいつ。マリオさん、どうしたんです？わかった、アラジンのギャグでしょ。でも、面白くないですよ。嫌な部下だな。面白くなかったからね。助けて、マリオさん。やだ。どうやら緑色のスイッチを押すとクレーンが動くみたいですね。マリオさん、あ、なんか、なんで君がここにいるんだ。お前、ソロでここまで来たっていうか。ソロっていうな、なんか怪しいな、お前。元からこの武器工場にいたんじゃないのか。いてそうだな。姫、ごめんなさい、大臣や。あなたたちには黙って出てきたけど、私も願い事の叶う元の世界に戻したいの。だからこうやってマリオたちと一緒に。姫。そうですよね。これで僕もマリオさんだけじゃなく、姫のお役にまで立てるんですから、ここまで来た甲斐があるってもんです。体の関係があったんだろうな。やめてくれよ、そういうこと言うの。ちょっと悲しいね。でもあなたが、とりあえず持てるだけ持ってきました。それ、どうやって、ああ、ちゃんと。売ってくれんのか。コンペイトーです。あ、すぐもう預かりボックス行っちゃったお前。せっかくくれたけど預かりボックスに行っちゃって、お前のコンペイトー。意味ないじゃないか。よし、これ以上先は次回にする。何。なんか意外と長かったね、うん、この青のさ、石塚さんみたいなさ、うん、オーバーオール着てるんだけど、うんうん、なんか骨格が痒くなってきて。ちょっと書きにくいもんね、うん、トイレ行ってくる。必死のフォローしたけども。トイレ行ってくるから。うんうん。